踊る大捜査線シリーズの映画最新作として、室井慎次役の柳葉敏郎が主演する、容疑者室井慎次の続編が、今週に公開されると発表されました。ネット上の反応。新作かと思ったが拍子抜けでしたね。今更、ファイナルで終わったままの方が良い。昔のドラマを無理やり引っ張り出してきて欲しくない。柳葉さんの室井が主役の作品、これは小田さん側に問題あるからなのかな。だいぶ前に小田さんは続編をやるのを好きでないようなことを言っていたので、再始動での主演について快く思わなかったのだろうか。一ファンからの願いは青島刑事の復活です。室井さんシリーズも楽しみですが、往年のレギュラーメンバーを総動員してやってほしいですね。過去作に頼るのダサい。踊る大捜査線といえば、本編はめちゃくちゃ面白いのに、スペシャルドラマや映画のような長尺になると絶対につまらなくなる作品。踊るスペシャルの稲垣吾郎の演技ひどかったよね。滑舌悪すぎて何言ってるか全然わからなかった。高嶋ちさ子が友人であるフジテレビ社員の軽部真一のコネで映画に出してもらった。という話をしていて死ぬほどがっかりした。今回もそういうクソコネ使って出演する芸能人だらけだろうね。また黒沢映画のパクリを入れたり誰もわからんようなことして、制作側が自己満足するんだろうな。映画は黒沢明のパクリ、音楽はエヴァンゲリオンのパクリ。これで大ヒットして大儲けとか、マジで腐ってるわ。ギバが主演ならユージは絶対に出ない。見る価値なし、深津も水野も内田有紀もおばばさんになってしまった。若い女を主演にして完全な別ドラマ作り直した方が良い。都知事と同じ名前の小池です。お金がないの小田の弟役の例のガキを主演にしたら。